どうも、いとしん TV、伊藤慎吾です。イェイイェイ。本日は商業図にチャレンジしていきたいと思います。その前に質問に答えていきたいと思います。学生時代に将棋の勉強はたくさんできましたかっていうのは質問なんですけど、私実はこう見えて大学も卒業していて、高校とか大学の時はまあ休み時間に詰め将棋解いたりとかしてましたね。であとは通学中とかですか、電車の中とかで詰め将棋解いたり、まあ、将棋の本読んだり、今だったらね、まあアプリで、まあ、将棋用図の将棋指したりとかねすると思うんですけど、まあ、当時なかったですから、あとは学校が終わった後は将棋会館に行ってプロの先生の将棋見たりとか、仲間に将棋教えてもらったりとか、そういうことが多かったですかね。こんな感じです。ということでマイページポチと来ました。伊藤慎 TV 5段と、ここまで10秒将棋38勝4敗ということで勝ってますね。で、まあ、勝ってる時ほどねこの積極的にいけなくなるんで、今日は積極的にいければと思います。設定は山口恵理子さんのボイスで、コンピューターとの対戦は対戦しない、対戦相手の強さかなり強めということでチャレンジしていきたいと思います。よろしくお願いします。対局開始、10秒将棋通常で対局開始ということでいきたいと思います。よろしくお願いします。今日はですね、坂田流やってほしいとかね、そういう声もありますし、まあ、角道止める振り飛車とかもいいなと思ってますんで、どちらかができたらいいかななんて思います。ただ坂田流ってね、ちょっとね特殊なんですよね。相手と意思疎通ができてないとできない戦法なんで、ちょっとどうなることやら。どっちだ、後手番だ。後手です。よろしくお願いします。対局開始。いや、なんだろう、1、3、4歩か。3、まあ、初手は7六歩でいきましょう。さあどうなる、8四歩か6八飛車、4二飛車ですね。3、いやもうわかんないよ。5、もう知らない世界。7、8、9、9六ついたらどうなるのかちょっとやってみます。いろいろやりたかった。あ、受けたか。1、2、受けるか。3、4、5、どうなるんだろうこれ。6、7、角道止めてみましょうか、試しに。嫌いなんですよこの角道止める相振り飛車。まあ私左側に飛車振りますけど、角道…お、え、1、え、3、4、5、6、ちょっと待ってください。7、8、私多分10万局以上は将棋指してますけどね、この指し方初めて見ましたね。え、8八飛車から8四歩、うまじか。1、2、3、ちょっと本当知らないですこれ。5、6、7、8、似て損か。1、2、3、4、5、どういうことなんだろう。似て損だけどね、まあちょっと得ぐらいなんですよね多分。3、どうしようかな。5、8八飛車回っちゃおうかな、もうせっかくなんで。向かい飛車でいきますね。ちょっとね驚きましたね、4二飛車から8二飛車。なるほど、そういう構想あるんですね。現代将棋何でもありですね。すごいな。切れないでくれ。おお、よかった。切れたかと思いましたね。ちょっと多分接続の関係だと思いますね今のは。いつも通り左側に飛車を持っていったので、右側に玉を囲っていきます。さあどうしよう、まあ、3八玉と寄って美濃囲いにも組めますし穴熊にも組めるということで、どうしよう、保留しようかな。ここは端歩を伸ばしてきたら穴熊も視野に入れます。ここで7四歩でしたか。さあどうしよう、5、いやーまあちょっとやってみますかね、振り飛車穴熊で。この前もなんか四間飛車で穴熊やりましたね。さあもう4二銀型なんでね、かなり早い動きをしてくると思うんですよね、急戦策で。3、まあ、1九玉とこちらはもう2八銀まで早く上がりたい。2八銀の価値がねものすごい高いですから。4、5、結構あの早い段階で相手の方がね4二飛車8二飛車と2手損したんで、この1九玉2八銀の2手が入ったような感情ですね。まあ、ただこの後ですよね、
大丈夫か。6四銀ですね。はい。2さあどうするか。3、まあ、3六から3八飛車みたいな一つ狙い筋なんですよね。あとはまあ7八飛車と寄って、あの7筋に、ね、対応するような感じですよね。さあどうしよう、これ難しいとこだな。5、6、いやちょっと回ってみますか。どうなるんだろうこれ。1三角は6五歩がありますね。はい、7六取り込みました。同銀と取って7二飛車6七銀、どうなるの。7二飛車6七銀7六歩、あ、そっち2、3、4、やばい、わかんない。6、7、8、いやーやっちゃった。7六歩って打たれますね。あ、そっち巧みですね。2、3、4、あ、これは落ち着いた展開になりましたね。6、7、うん、まあこれはどちらが勝ちとかそういう感じではないですね。7八し、あ、そっちか。1、2、3、三角で7八したと一回振り直してもやってみたいですし、どうしよう、ちょっと突っ張ってみますか。6五歩とついて2二玉とか深く囲う作戦ですかと思ったら違いましたね。3、4、どうしよう、飛車回ってみようかな。6、7、これでまあ8八角とか引けば飛車がぶつかる展開になりますね。うん、4四角はね、同角7二飛車なら同金でちょっと敗勢になりますね。6、8、八角と引きましょうか。7八飛車成はまあ同銀か同金とやっておいて、あ、ちょっと意外、意外性のある手でした。6、7、わかりません。8、9、うわ迷ったな、今迷ったな。1、2、3、迷いましたね。7六だったかな。6、7、これなんかね、9七角だと4五銀みたいな筋嫌なんですよね。これだと4五銀は6四歩ありますかね。同歩は4五飛車と銀を取れますからね。うん、1、同歩と取るとどういうことになるんだろう。4、5、まあ、同歩4五銀か5三銀かみたいな感じですか。あ、5三銀引くですかね。5三銀引く、あ、そっちか。うーん、6四突きたいよなこれ。3、4、5、金は作れそうだけど相手の方も8六飛車とね走る味がありますね。先ほど8六歩と突き捨てた効果が出ています。3六銀でしょうか。同歩は4五飛車でね、それは優勢になりますね。あ、まあ、7七角成は形を決めてきたってですね。同桂と取って、まあ、3六銀と上がる、あ、出てくるぐらいですか。3六銀、6三歩成、8六飛車みたいな感じが予想されます。1、2、結構いい勝負ですかね。4、あ、1回飛車引く手もあるのか。6、7、いや迷うこれ。9、まあ、と金作りたくなりますね。8六飛車か。1、2、どうしましょう。3、4、全然わかんない。6、6五桂、6五桂やりたい。4五角は5六銀でしのいでそうですね。8九飛車成は7九歩と打って、まあ、9九竜の時に8五飛車みたいな感じがありますけど、1、2、3、実際のところどうなんでしょうか。7九歩かな。7八銀9九竜ってやらせてから6六角みたいなのもありましたね。あ、そこを狙ってたのかやっぱり。3、4、うわー、わかんない。6、全然わかんない。6六角打っちゃおう。これ7五角同角7七飛車でね、6六角6七飛車みたいな感じで芋づる式に金銀取られたらちょっと嫌ですね。あれ大丈夫か、切れないでほしい。あ、よし。1、2、さあどうする。桂馬ならずでいくか。桂馬と3五桂の筋あるんですよね。7、うわー、もういいや、やっちゃおう。桂馬ならずだったかな、ちょっと微妙でしたね今。あ、通りましたね。あれどうしよう、まだ通ったけどわからない。6、7、1つ引いてみるか。8、9、あ、6五だったかな、まあまあいいや。これで9三角成から3六飛車っていうね筋が狙いとして残りました。6号の方が良かったですね。これならちょっと失敗しましたね。ちょっぴり失敗しました。4、5、さあどうする。あ、これ絶好の筋見えましたよ。4三成桂から6号角の筋結構絶好ですね。黙って6号角の方がいいかな。こういう時に1九玉ってね、あの穴熊なんですけど、深いのってね生きてるんですよね。大丈夫か、消えませんでしたね。1、2、3、一発4四歩効かすかどうかっすね。6、効かしてみようかな。
さらに欲張って同歩なら6を角が王手銀取りになりますね。同銀と取らせてから6を角打つ狙いです。これでまあ6を角と打って、あの4三成桂とか4三角成みたいな時により厳しくする狙いですね。ここか。これはね、いやどうしよう、どっちだ、迷うとこだ。今8三角成取ってから6を角もあったんですよね。まあまあ優勢になりましたね。これで2二玉4四馬と取って銀が取れますから、大丈夫かな、切れないでほしい。大丈夫か、通信不調になってしまいました。やっぱちょっと通信が問題あったんでしょうかね。大丈夫か、こういう時って結構相手の方ね、接続切れ勝ちになってしまうんですよね。まあこっちが接続切れ勝ちですから、なってしまいがちなんですよね。大丈夫か、初めてのパターンですね、これ。結構戸惑いますね。結構電車の中とかね、まあ、地下鉄とかで、醤油王座やってるとね、あ、切れがちになりました。あれ。山口さんのボイスなかったですね。まあ、じゃあ、解析、解説をしていきたいと思います。私が後手になりましたね。はい、で、6八飛車と回ってきたんで、まあ、こちらも相振り飛車をね、目指していこうかなと思って、一回9六と様子を見たんですね。で、9四歩と突いたのを見て、6六と止めて、まあ、相振り飛車になった時は、9六歩、9四歩の効果がね、こちらが得な変化結構多いんですよね。例えば、7七角から9五歩みたいな筋がね、いつでもできますし、あと、まあ、9七角上がる時もね、まあ、ちょっと得かなっていうところですね。まあ、あとでですけど。で、まあ、一戦はね、ここで8四歩驚きましたね。まあ、ただ飛車戻らないと後で8六から8八飛車とこちらが回っていって、8五歩と飛車先をねローせず交換できるんで、これはまあ8二飛車しょうがないところですね。でまあ普通の向かい飛車対居飛車になりましたね。で、ちょっと進めていきます。まあ、1五歩と突いたのを見て、まあ、こちらは穴熊にしますね。はい、まあ美濃アップにするのも普通ですけどね。ここは美濃囲いにしても一局なんですけど、まあ2手得したんでちょっとね欲張りたくなりましたね。で、進んでいって、はい、でまあ3六結構ねこれ振り飛車穴熊の時はね大事になってて、まあ3五歩同歩3八飛車ですとかね、本譜の3八飛車から3五歩みたいな時にかなり効いてくるんですよね。相手の玉頭ですからね。で、7五歩と突いて、はい、3八飛車と回りました。まあ、これで次に無条件に3五歩同歩同飛車と走って、まあ、3三歩とか3三銀と上がらせれば、まあ、こちらは得なので、でまあ実戦はあこれそうなんですよね、7二飛車6七銀7六歩みたいな筋もあったんですよね。そうすると5九角とか8八角とか引いて、まあ、後でやはり3五歩を狙っていくと。でまあ5五銀だったんで、うん、結構忙しくなりましたね。こちらも6八飛車と回る手もありましたか。今見ると6八飛車から6五歩を見せるようなんで、6八飛車7二飛車なら7五歩と打って6四銀6五歩みたいな感じですかね。とかそれは7七角成同桂7五銀同銀同飛車6六角と打てば一応飛車取り桂飛車取り香取りですね。うん、まあ6八飛車もありましたかね。実戦は銀を引いて、まあ相変わらず3五歩を狙いにしていますね。でまあ、次ね銀を引いたんですけど、まあ、7六歩と打って、まあ、同銀なら6六銀7六歩5九角ならあごめんなさい7六歩8八角なら8六歩同歩同飛車で7六歩5九角なら6六銀と出てくる筋はありました。ただそこで3七角と上がって、まあ、一回揺さぶる手があるんで、まあ、それを多分相手の方嫌ったんでしょうね。3七角に対する対応がね結構難しいんですよね。この斜めのね、飛車取りの斜めのラインが分かっていても受けづらいということですね。で、実戦は4四銀と玉頭をケアしてきました。それに対して、まあ、3九銀と囲いを急いで、3三角、はい、6五歩で。まあ、結構この6五歩つけたのは大きかったですね。角道がこう通って、角が使えるようになりましたかね。で、7二飛車と寄って、7八飛車ですね。まあ、戦いの起こりそうな場所に飛車を回るというね、まあ、お互い、その格言にね、沿って戦っています。
えば5二金右とか上がって船囲い急ぐと4四角っていう手が炸裂するんですよね。4四角同角は7二飛車成ですし、4四角7八飛車成は3三角成同銀7八銀とすれば銀得ですのでね。はい、ということで実戦は5四歩とついて8八角で、まあこの時ね、6九に金がいますんで7八飛車成には同銀と取っておいて、次に8三飛車とかね、そういった筋で飛車の打ち込みを狙っていくということですね。ということで7三歩と、まあ消極的に見えたんですけど、まあ、これも考え方としてありますよね。あとで8二飛車と寄ってまた再利用するというね感じですね。で7五飛車もいたんですけど、まあ、7六飛車と置いておいて左にする手もありましたね。実戦は飛車を置いて飛車を寄ってと、で角を上がって突いて、まあ戦いになりますよね、ここから。でまあこの4五銀に対して6四歩っていうのは兼ねてからのね狙いの筋で、4五飛車と銀を取る手と6三歩成となる手を2つ狙っています。なので受けがないんですね。ということで必然的に攻め合ってきます。角を交換してから3の銀と出てきて、はい、6三歩成となって、まあただ相手の玉がね3二にいますんで、6三にと金ができると結構嬉しいんですよね。と金が玉に近いですからね。で、まあこれは攻め合いですね。で7九歩、この底歩が効くのも大きかったですね。で9三角、これはね結構嫌な筋で、例えば9九竜とか取ってくれたら、まあ、6六角みたいなことになるんですかね。うん、まあ、9九竜の方が嫌だったかな。9九竜6六角8八角みたいな感じですね。で同角同竜6六角ってもう一回受けてるんですけど、8六竜と引いて1一角成には7五竜と飛車を取られてしまいますからね。だから6六角8八角の筋は結構大変かもしれないですね。であと香車を手にすると2四香から2七香成みたいな筋はねかなり急所をついて厳しいんですよね。だから9九竜の方が良かったかもしれませんね。角を打って角を打ったんで、うん、まあ、結構この6六の角が攻防に効いていて9九竜とも取れませんしね。うん、まあ、ちょっとだけ指しやすいんでしょうか。5五歩とついて桂馬を成ってと、で、銀をかわして、はい、飛車を引きましたね。まあ、飛車は実戦でも言ってましたけど6五飛車もありましたね。6五飛車だと後で5二ととか入った時にすぐに6筋で飛車を活用できるということですね。あとはまあ4三成桂同玉5三とみたいな大技もありますね。で同玉なら6一飛車成と金を取れるということですね。実戦は飛車を引いて、はい、でこの4四歩が刺さってしまいましたね。これ厳しかったですね。同歩は6五角ですね。で同銀取ったんですけど角を打って角を打って角を成ってと、うん、でまあここで時間切れ勝ちになったんですけど、まあ、2二玉でも4四馬以下、まあ、銀がタダで取れましたのであとはもう押していけばね、ま、たそうですね。はい、ということで、びっくりしましたね。4二飛車から8二飛車ってね戻る筋はちょっと初めて見たんでびっくりしました。いや、なかなか面白い序盤戦でしたね。はい、どうもありがとうございました。また見てください。いとしん TV チャンネル登録お願いします。